味が油とか使わないから。お酒使いたかったの？白ワインがない。
これ割れた？どうする？スプーンでなんかほじくろうか？でもこれよりちっちゃいのなくない？あ、うん。あ、取ってくれてたの？うん、いいよ。じゃあ俺はムチョのやつ取ってあげようか。ありがとう。美味しい。うまっ。めっちゃ美味しい。カニカマ？カニカマ入るとテンション上がるよね。わかる？めっちゃ美味しい。うちこういうサラダの時よく出てた。どういうサラダ？何ドレッシングだった？なんだろう。マヨベースのなんか。こんな感じかな。美味しい。ね、めっちゃ美味しい。めっちゃ美味しい。優しい味。やっぱスープ、野菜スープはさ、味付け薄い方が美味しいよね。野菜の味がして。でもちょっと前の大人ら薄いって言ってたよ。そうかな。塩足しよった。そう。うまー。やっぱケチャップこれぐらいでよかったの？